鉄を切り込み、この平べったるいうどんの麺みたいなやつを、これが群馬名物を切り込み、そしてこれやったっけ、上司、天ぷらちょっとなんかもうくどいかなと思う、平べったるい麺よね、切り込みが来ました。この砂時計の砂が全部下に落ちたら完成ですんで、蓋を開けていいと思います。今ダメです、ダメです。そして群馬名物こんにゃく、こんにゃくも群馬名物、このネギもそうやね。ありがとうございました。こちらお願いいたします。でもそんな奥なさそうですね。お切り込み、まだです。あれもう行ってます、あ、なくなったよ。開けますぞ。はい、湯気が出ますぞ。はい、できた、うん、うまそうじゃないですか、もう。うまそうだけど、麺が見えないね、うん、あ、見えた見えた、麺が、ほら、いいっすね、野菜いっぱいあって、あ、太い、画面にみたいな感じ。うまそうっすね。画面にってわかる？わかります。何やったっけ、すぐ忘れる。ひっつみです。ひっつみじゃないって、ひっつみは違うとこだったじゃん。おっきり、おっきり込みです。おっきり込み、おっきり込みじゃないって、おっきり込み、つが、ちっちゃいつがいらない。いや、多分つけてもつけなくてもいいんじゃないですか。おっきり込み、うん、おいしい。うわきしめんの倍以上。大分の方に行ったら、ちょっとこんなのがさ、これにそっくりなのがあって、うん、それを団子汁、あ、団子汁っていうよ。団子汁じゃなくて、団子汁か、一緒やろ。失礼します。もち豚のつけ汁です。お酢は熱いので気をつけてください。好みで大丈夫ですか、はい、お帰りの際にお願いします。あ、かかかかかか、こっちのうどんの方が気になってたの。同じですね、でも、うん、もっと開かれてもいた。麺は一緒でしょ、うん、もうこれつけて食べる、つけ麺、そうですね、美味しそうじゃん。美味しい。このうどんの麺が薄く見えるけど、意外と厚みがあるよ、うん、
味しそうやね。これね、初めて見たこんなの。うどん味は、はい、うどんのつけ麺、そうですね、切り込み、切り込み、製糸場のとこで、うん、そしたらみんな店が閉まってた、15時に閉まってた、駐車場管理のおっちゃんがいろいろ教えてくれたけど全部ことごとく閉まってた。そう、店の閉まる時間とかも把握してないとか、地元の人は食わんのでしょうかね、ほとんど。群馬名物、なんか年を取るとこういう素朴な味が好きになってきますな。うん、美味しいよ、うん、やっぱいつか八戸のせんべい布団汁も食わなきゃいけないですな。布団はついてた。せんべい布団は自分の寝床ですけど。せんべい汁です。汁だもん。布団はついてないよ。自分の寝床が入ってたら汚くてやってない。中の綿がはみ出してるし。岩手でじゃあひっつみを食えなかったのはちょっと一つ残念かな。うん、お蹴り込み。でもひっつみって逆にこの汁だけじゃなかったのか、だからうどんとかこういうの食べられるだったらこっちの方がいいですね。ほら、厚みが違うもん。それ見て、薄いやろ。水分吸い込んでるからかな、これ。熱いよ。そうかもしれない。しばらく茹でてるから。少し残しとってダメだ。5センチでいけ、お願い、5センチでいけ、残して。これ5センチ残してあげるから。
はい。ちょうど小さいのが残ってます。いや、味だけどんな味がするか分かったら、熱いもん。意外とお腹にたまるよ。